東京であの東光義さんがやってるバンドがあるんですけど、そこ の, あのベースの牧さんっていう方がちょっと僕知り合いで時々会うと話したりするんですけど、あのアップライトってアップライトじゃない、あのまあウッドベースを使ってるんですよ。でいろんなところに行くんですけど、車がないので電車乗って行かれるんですね。自分より大きいぐらいの、まあ、ケースに入れたらものになる、もう満員電車に嫌そうな顔されながら乗るんですけども、もう それを気にしだしたらもうベースをやめなあかん時やって言ってました。だからどれだけあの そいつとあの心中できるかみたいなところがあると思うんですけど、そういう意味ではくんちゃんはもうあの今が卒業したわけですね。卒業したね、今がともよろしい。なかなかやるな。笑う、 Whoa, whoa, whoa.
デブ夢見る心地さ、Okay.